第1マッチはダブルスです。岡山レベッツ吉山ブラザーズの弟吉山和樹と及川瑞希、今シーズン4勝1敗、金沢ポートは韓国代表のパク・ギヒョンとベテランの吉田正樹のペアでした。いやーすごい試合でしたね、ダブルスから、4人とも本当にいいプレーしてたと思います。で吉山選手もこの若さでこの舞台でどれだけのプレーができるのかとちょっと見てて感動しました。で、パク・ギヒョン選手やっぱりこうフォアドライブのパワー、あとバックハンドのフォアサイド、バックサイドへの回しの速さ、ここが、この決定力がこの勝負分かれ目になったと思うんですけど、それを引き出した吉田選手、はい、本当素晴らしいペアリングだったと思います。はい、第2ゲームは一本勝負11-10でした。ゲームカウント2対0で金沢のペアが勝利。第2マッチからはシングルスです。岡山レベッツは大芝居、金沢ポートは田中優太。昨シーズンビクトリーマッチでは大芝居、通常のマッチでは田中が勝って1勝1敗で田中選手ちょっと攻めすぎ、行き過ぎなんじゃないかなと思ったんですけど、でもそのリスクを取って攻めるのが田中選手の普通のプレーだったんですよね。でやっぱり苦しいところはちゃんとしっかりつないで上に来るんですけど、その後その1本で負けたことがなかったかのように立て直す、やっぱりこの辺やっぱり経験値はかなり上げているところがあります。でハオシュアイ選手もアンラッキーなポイントが何回か続いて、ちょっとナーバスになる部分があったんですけど、負けはしたんですけど、やっぱり最後まで勝ちを持って、やっぱりこの岡山の地では負けられないぞという、そういうちょっとこの熱いものをハオシュアイ選手から感じ、はい、この試合も感動しました。はい、11-9で金沢の田中が勝利しました。そして第3マッチは岡山湯田工業、金沢吉田正樹、北海道出身、青森山田中学高校の同級生、町も含めた青森山田サンバガラスのうちの2羽が対戦しましたね。そうですね、はい、素晴らしいラリーでしたね、うん、前半 2-0 でしたので、やっぱり吉田選手がより思い切ってプレーできてた、攻めれてたのが良かったのかなと思うんですけど、はい、時折見せるやっぱり丹羽選手のカウンターも素晴らしく、で、サーブの組み立て吉田選手が特に工夫して、途中からもう逆回転巻き込み系ばかりを出して帰ってくるコースを断定させて、より積極的なプレーをした吉田選手が、そのあたりが勝因なんじゃないかなと思います。はい、ちょっと試合離れて勝負感ないって言ってたんですけど、そんなものを感じられない感動する試合でした。こちらも 11-9、 ゲームカウント3-2、吉田正樹が勝利して金沢ポートチーム初の3連勝が決まります。あとは勝ち点4を目指した戦い、金沢カットマンのカンドンス、岡山は及川の対戦でした。はい、1ゲーム目、及川選手が結構簡単にカットを攻略してたんですね。なのでその勢いのまま行くのかなと思ってたら、カンドンス選手バックのぶっちぎれカットを、で及川選手がめっちゃたくさん攻めて、1ゲーム目は及川選手が打っていってたんですけど、2ゲーム目以降打たされてる、はい、そんな印象を受けるほど、ちょっとこう手を気にしたり、及川選手がちょっとこうナーバスな雰囲気を感じ始めました。で4ゲーム目特にカットの打球点の高さを変えたりして、及川選手を崩して、卓球知らない人が見てるんですけど、本当に今日のカンドンス選手のプレーには感動しました。感動しました。ありがとうございました。